きました。皆さん思い残すことないように盛り上がって踊っちゃってくださいね。11回を迎えているみなとみらいの大盆踊りですが、明日も、こちらの会場で行わせていただきます。明日はですね、また、盆踊りの前には、和太鼓のパフォーマンスですとか、先ほど子供踊りのお手本を見せてくれたシグネットの皆さんの、踊りの時間なんかもありますので、早いお時間から来ていただいて楽しんでいただきたいなと思います。で、ね、今日はもうちょっと縁日コーナーも終わっちゃいましたので、明日また来ていただいて、お子様たちは縁日を楽しんでいただければいいかなと思いますので、よろしくお願いいたします。おもてなし音頭を踊っていただいています。まあ、日本人の思いやりの心、おもてなしの心を歌ったこのおもてなし音頭、ぜひね、皆さんも生歌を楽しみながら踊っていただきたいと思います。さあ、それではこのまま天野さんの歌で皆さん踊ってください。おもてなし音頭。
Yeah.